るく元気に爽やかに21世紀最初の純白アイドル、私たちサミューです。よろしくお願いします。お願いします。はい、この番組はですね、毎週木曜日19時から、私たちサミューが生放送でエンタメニュースと CD ランキングの情報だったりとかを、わちゃわちゃしながらお届けしていこうという番組なんですけど、その名も週刊わちゃわちゃ通信。はい、そして略してわちゃつー。わちゃつー。はい、このわちゃつーの MC を務めます、はい、奈良が生んだピカピカ関西娘、やちゃんこと小林ゆいです。お願いします。毎週 MC のやーちゃんをお手伝いする密着当番、今日は私胸キュンキャラメル VS 綾菜こと木下綾菜です。よろしくお願いします。お願いします。綾菜ね。はい、綾菜です。そう、綾菜が2回目なんですけども、このね、2回目です今日、そう2回目。前回ツッコミが多かったんですけども、このね、週刊わちゃわちゃ通信缶を間違えておりまして、私、勘違いしてた、缶だけに勘違いっていうごめんねそう、勘違いしてて新しくこう書き直したんですけど、書き直したっていうかね、書き足しただけだね、これ書き直したの、書き足しただけ、書き直したの。なるほど。でね、あとは、なんかね、この、わかる？パソコンの、このコメントを拾ってます PC なんですけど、はい、この漢字とか英語とかに困ったら、皆さん私たちを助けてください。お願いします。ぜひ。そしてそのコメント拾ってます PC が今固まっておりましたですね。そうですね、コメント拾えない状況、拾えない状況になってますね。はい、私このままニュース読んだらちょっと不安です。とても。そうですね、私たち多分パニックを起こしてしまう可能性があるので、お助け携帯がやってきましたね。はい、おー、はい、ありがとうございます。はい、それでは、ね、1回目のやつ見てくれてた、ね、ちょうどその時見えなかったんだ。なんで？1回目、記念すべき1回目の放送やん。なんかお仕事してた。あ、ごめんなさい。なるほどね。でも、やったことは聞いた。まずハルルンがメガネかけて、ニュースを読んで大変だったことだったりとか、そうそう、読めない事件がね、多発したりとか。そう、私それすごい不安なんです。でも、あやのは大丈夫です、皆さん。そうやってハードル上げたら、あやのは読めます。やめてください。はい、お願いします。じゃあ、それでは、早速1つ目のコーナーに行きたいと思います。はい。芸能デスクのエンタメ1週間。イエーイ。はい、はいはい、毎週コンビとなる相方、今日は綾菜に芸能デスクとなってもらって1週間のエンタメ情報をお伝えしていきたいと思います。はい、準備はいいですか？もうね、皆さんこれね、多分もう2回目やから気づくかもしれないです。これ定番。はい、お任せください。はい、まずは11月6日から昨日11月12日までの1週間の主な芸能ニュースをお伝えしたいと思います。今週の主なニュースはこんな感じになっています。じゃんじゃん。どうですか、全体的に。はい、それではまずは1つ目のニュースから早速いきたいと思います。はい、それではいきたいと思います。お願いします。11月6日、はい、きます。いいよ。世界一簡単定番年賀状2015がトップ5入り。お、関連本上位設計。関連本もう噛むな。もう噛む。頑張ります。ちなみにすいません、先に一つ言います。私、とても滑舌が悪いですが、頑張ります。はい、非常に悪いですね。2015年、はい、年賀はがきの発売が10月30日より始まり、10月10日、11月10日付、オリコン週刊本ランキングの、ブック総合部門では、2015年版年賀状用素材集世界一簡単定番年賀状2015が先週付の35位から5位に上昇。なそのキャラやめれば。そのキャラやめれば。このキャラつらい、やめていい？やめていいよ。やめるよ。もう絶対死んだ。ちょっと無理する。いいよ、普通で。5位、35位から5位に上昇してトップ5入りしました。はい。毎年ですね、この時期から年末にかけての風物詩ともいえる多数の年賀状作成関連本による、ね、ランキングの上位席巻ですけれども、今年も定番年賀状のトップ5入りを呼び、水にその動きが本格化しそうです。はい、合ってるこれ。水に
ブ入りを呼び水にって書いてある感じで呼び水呼び水だ呼び水そういう水が呼びにそういう水水うな呼び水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 ですね。ほらアナウンサー無理っぽいって頑張りますまだ1個目やのに何を呼び水にその動きが本格化しそうです。はい、はい、これもうこれ1個読むのに大変だなこれ大変やな。もうキャラもう1個目にして崩れちゃった。皆さんもうこれ入ってますか頭に大丈夫ですかまとめるとこれ年賀状の2019をトップ5入りしましたよっていうこと、うん、そうですね。でももうだってね年末早年末年始の話がもう進んでますから早い。年賀状書くのやーちゃん。あー書くかな。いやうん先月やってれ去年そう、うんうん、去年は書いてない。おーでも去年はサンミューメンバーでさ年賀状書いたくない。あれ書いた書いた書いた、ね、みんなで、ね、手分けしてそう手書きで手分けして手書きで書いたそうでもめっちゃ多かったよね。なんか今年もやるんじゃないね。楽しみね、はい、楽しみね、うん、楽しみで皆さんからもねなんか困んなかったから年賀状が届いたりだとか、はい、めっちゃありがたいです、ね、またお待ちしてます。はい待ってます。はい、同じくみかのニュースです。はい、宮間博士さん演歌×けん玉を世界に発信、うん、ということで演歌歌手の宮間博士さんが自身初のベスト版宮間博士ファーストベストあやめる城人恋酒場を5日から世界108カ国の iTunes ストアで配信開始しました。ダウンロード特典として新曲あやめ慕情に合わせてけん玉を披露するムービーがつくことが分かりました。はい、日本けん玉協会会員で2段の腕前を持つという宮間さんがですね2段そうどんぐらいなのか分かんないんだよね。2段って言われてでもなんか響きがすごいの、すごそう2段、うん、2段のね腕前を持つっていう宮間さんが、はい、今年の2月に東京の渋谷で開催した、うん、その曲同曲の発売記念イベントで、はい、けん玉を披露したことがきっかけだったということです。おえ、うん、じゃあ、うん、あのあれじゃないけん玉、うん、でさ、うん、でも流行ってるよな。流行ってる。すごいすごい世界に発信ってすごいね。でも、うん、世界に行っちゃうんだ。でその世界にもともとねその世界に発信したっていうのが、うん、日本の伝統芸能を若者に伝えるためのパフォーマンスだったそうなんですけれども、はい、なんと海外の方からお褒めの言葉をいただいたのがきっかけということで、うん、宮間さんはですねこの楽曲で紅白に出演できたら嬉しいですと力を込めましたとのことです。なるほど、うん、けん玉って日本だけの？分かんない。そうなんだ。え日本のおもちゃ、うん、え逆に日本だけのおもちゃの？そうだよ多分すごい。でもここにいいところにけん玉そう先週もあったんでしょ聞いた見つけたいいところにけん玉先週もこんなところにけん玉あたかもあたかもあの分かってたかのように見てあるけん玉がね、うん、これでもあやなは、うん、なんかこうさアイドルのさイベントライブのさ企画でさ、うん、けん玉の企画があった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 あれでさ、うんなんてやったこともないあやなちゃんが優勝したというそうなんか奇跡的に7回連続で乗ったっていう、うん、そのなんていうんだろうことがありましてですね一回やってみようよそうですねその奇跡をみんなの前で見せつけようそんよし行こう本当に言ってるであのあれ以来本当にやってないよちょっとあのでも本当にやったことないから結構紐がビンってなる人やからさどうするどうするどうするちょっとあのでもここでやったら私がさちょっとさもやっとる事件みたいなだからさ、うん、あのちょっとあの焦がされると困るからさ、ちょっと一回ここ、そうね、ちょっと、よいしょ、あの PC もいながらやっとる、やっとるのその自信がよく怖いけど、やっとる、え怖い、ちょっと私が怖いもん、怖い、知った、はい、見えるそこ、見える、見えますか？オッケーオッケー。座ってやったの初めて。待って怖っ。じゃあ新しいあ奇跡の集中力見せてて。待ってそんな。いきます待って。持ち方がもう怪しいもん。どうやって持つのか覚えてる？これ誰か。こうだよ。こう？違うよ。こうだよ。やっちゃった方がいいんじゃない？待って。なんかいきます。こうね。だからこうだって。こう。もういいよこうそれで。はい。いきます。
タイトルコールして3、2、1みたいな。タイトルコール、じゃあ、あやなのけん玉まで3、2、1。乗らへんやけど全然乗る要素がなかったよ今。あのね、全然乗らへんよ。本当に奇跡だったのはね、あの後ニュースの全然そんな真剣な顔してないほらほら、みんなほらごめんなさい、ほらほらごめんなさいね。違う、1個言い訳していいですか。本当にやったことなくてカッてそのなんか2位だったね、その方と、うん、後々対決をまたしたんですよ、リベンジって。その人がすごい上手くて、うん、もちろんできないっていう、 そう、その方はけん玉が得意っていうことで、そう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 、出てたんですよ。あやなに負けた。そう、惜しくねえよって。ほら切り替えていこう切り替えていこう、よし、気持ちを切り替えて、気持ちを切り替えていこう。じゃあ次のニュースいきましょうか、はい、続いてのニュースいきたいと思います。はい、続いて11月7日金曜日のニュースいきたいと思います。はい、じゃじゃん、坂上忍さん、橋本環奈さんの天使すぎる笑顔に降参。じゃじゃじゃん、じゃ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 ん。俳優の坂上忍さんとアイドルグループレブフロム DVL の橋本環奈さんが7日に都内で行われたベストスマイルオブザイヤー2014の授賞式に出席、はい、ベストスマイルオブザイヤー2014の授賞式に出席しました。はい、ですね、橋本さんから、うん、坂上さんはニュース番組など真面目な時はしっかり厳しい表情なのに、はい、笑顔は人が変わったようにチャーミングで無邪気、15歳の私が言うのもなんですが、少年のような笑顔が素敵で魅力的と、天使すぎる笑顔で褒められると天使すぎる笑顔で褒められると、さすがの坂上さんも何でも買ってあげると降参の様子でした。だってだってだって、そうなんや。でも噛みすぎちゃうすいません、すごいな、すごいね。レイちゃんのこと言えへんで、やばいな。最近レイちゃんもそんなに噛まないんだよね、しかも意外と。でも本当に私このニュース見たんですよ、うんうんうん、2人とも本当にめっちゃ笑顔素敵だなって。ここに載ってるんですけど見てください、見えますか、ね、めっちゃ本当に素敵な笑顔なんです。見えますか、じゃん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 、そう、もう優しい笑顔ですね、もう本当に買ってあげるよみたいな本当に。いや、私がカンナちゃんにそんな笑顔で言われても言うもん、ああいうのも確かに可愛いもん、言う、何でも買うよってね、うん、でもなんかライブとかで、うん、何だったっけ、TIF、うん、とかで、ちょっとパフォーマンスとか見せてもらったけど、うん、やっぱ可愛かったな。可愛かった、すごかった、ね、透明感すごかった、うん、いいね。でもなんか1000年に1人の逸材、うん、でも最近中国の SNH48 さんでは4000年に1人っていう、うん、おー、中国4000年の歴史にちなんでみたいなやつですか。それがちょっとよく分かる違うんですか、それがね、ごめん、ちょっとよく分かる、うん、分かんないんだ。そうなんだ、そういう難しい言葉はよく分かる、分かんない、あんまちょっとよく分かんない。そう、なんかね、聞いたことはある、やんわり、うん、でも4000年に1人でねなんかすごい恥ずかしいやつみたいな、どうしよう、なんか私も分かんないから、なっててか分かんないけど、知ったかぶりみたいになっちゃった、どうしよう、お互い分かんないそうそう、そうね、なるほどなるほど。だから4000年に1人って、うん、あ、なんだっけ、なんか動画出ますか。お、あ、動画はね、見てください皆さん、うん、あ、調べてください、調べて見てくださいぜひぜひ、はい、ということで、うん、続いてのニュースに、あ、そう、行こう、行きたいと思います。そしてですね、土曜日、じゃじゃじゃんじゃん、好きなスポーツ選手、あ、これタイミングが難しい、もう一回いらして、今日土曜日でね、うん、そして土曜日、おし、好きなスポーツ選手、錦織圭さんが首位、はい、女性は浅田真央さんが2連覇。おお、スポーツの秋にちなみ、オリコンスタイルでは、うん、この時期恒例の第8回好きな男性女性スポーツ選手ランキングを発表。はい、男性部門では昨年5連覇を達成し、殿堂入りしたイチロー選手に代わり、9月に行われた全米オープンテニス2014でアジア人初となるグランドスラム準優勝を果たした、そう、たは何、果たした、うん、果たした、うん、果たした、はい、錦織圭さんが初の首位に輝きました。はい、またですね、女性部門では、うん、フィギュアスケートの浅田真央選手が昨年に続き、はい、2年連続で首位となりました。どう、おー、あんまり噛まなかった、おうん、気づいてないだけど、本当、でも、うん、すごいね、スポーツ、そういうのあるんやね、スポーツ選手のランキング、ね、うん、でも、あやなとか好きなスポーツとかはないの？あのフィギュアスケートは、うん、結構、見た、みんなで見なかったの？見た、なんかさ、いろんな
こう浅田真央選手はもちろ ん、 なんかいろんな各国の、まあ、選手のなんか見て、あの知ってる、すごい子、いっぱいいるいっぱいいるいっぱいいる、すごい子すごい子、誰誰、いっぱいいるめっちゃすごい子、誰誰誰、ロシアの、そうロシアの、ロシアのあの若い子だよね、すごくね、そうすごく若いけどすごい子もうものすごい、皆さんわかります、あのフィギュアスケートのロシアの子、わかるわかる、あの誰か助けて助けて助ける今助ける今助ける今今今今、そうだみんな、ああれねってほら、うん、そうそうでね、そうロシアの子はみんなわかってるよね、うん、だけどじゃない、だけどじゃない、あ、リプニツカヤさん、そうだ、そう、リプニツカヤ選手、あの子すごいよ、見た見たよ、すごかった、にもうにゃみたいな、体の柔らかさギョンみたいな、しかもめっちゃ可愛いしな、可愛い、若いよね、そう素敵な、本当にすごかったっていうのでね、すごいテンションが上がるんですけどすごい、いやもうでもハルンとかは、うん、羽生選手のニュースとか見てね、うん、なんか今でもすごくない、怪我してもその後、うん、すごい、あの試合、うんうんうん、大会みたいなの出て、精神力だね、そうでも2位になってね、うんうん、すごいね、すごい、本当にすごい、プロ意識がものすごいと思う、うん、これからも目が離せないですね、はい、そうですね、はい、ということで続きましてですね、はい、足立由美さん芸能活動30周年を振り返る、はい、いい子に反発した時期もあったということで、はい、私たちの事務所の先輩失敗した事務所の先輩足立由美さんなんですけれどもごめん、先輩のニュースで失敗しました。ごめんなさい。ですね、約20年ぶりとなる主演映画、うん、花酔い道中で初めて挑んだ大胆な濡れ橋妹大の女優の足立由美さんが、うん、オリコンスタイルのインタビューに登場されました、はい、この記事でですね、足立由美さんは芸能活動30周年を振り返り、はい、昔はいい子でいたかったし、逆にいい子に見られることに反発した時期もありましたが、うん、大人になった今ようやく人間にはいろんな面があることを表現することが許される年齢になった、少しずつ人生経験を積んだ分、うん、前よりも説得力を持って演じられるようになったのかなと述べられたそうです。なるほどね、芸能活動いろんな経験してるからこそいろんな、うん、ね、うん、演技ができるっていうか ね、 ね、すごいね、本当にすごい、えってことは、え、じゃあ芸能活動30周年ってことは今って年齢とほぼ同じってことですよね。そうってことは、うん、ずっとずっとそうってことやんな、生まれてからもずっと、もうほぼ生まれてからずっと芸能生活してはるってことやんな、すごい、あれでしょ、なんか、うん、同情するなら金をくれっていう、うん、そう、あの有名な、そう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 、でもさ、うん、思ってんけどさ、うん、変わらんと思わん、おもろいって思う、おもろおもろなんかさ、おもおもすごいちっちゃい時の映像とかもさ、未だにすごいいろんなところで見るわけ、うんうんうん、なんかでも足立由美さんってさ、ずっとずっと可愛くない、うんうん、ずっとずっと可愛くない、声もすごい好きなんですよ、私足立さんの、いいね、でもあんまさ事務所とかでお会いしないじゃないですか、そうですね、なんかあんまりだからお会いしたいね、挨拶したい、一度ねお話とか、うん、お話までも行かずとも挨拶、うん、ね、うん、してみたいですね、できたらいいですね、あれですか、20年後30年後って、うん、まあ何してたいなみたいな、この仕事続けてたい、なるほどね、うん、女優さん、女優さんとかモデルさんとかなんか幅広いことに挑戦したい、いろんなこと、やちゃま、うん、私30年後って私いくつ、今18、うん、20、30、50歳ぐらい、50歳ぐらいか、そうだね、じゃあそうだね、庭でなんかこう家族とバーベキューとかしてたい、うん、あわかる、なんかあったかい、わかる、わかる、あでもわかる、なんかこうわかる、わかる、普通わかる、わかるけどバーベキュー出てきたそれ、庭といえばバーベキューみたいな、本当本当、でもなんか庭ってバーベキューとか関わる、なんか家族全員でテレビ見るとかよくない、そうそう、なんかね団らんみたいな、え私50歳やったらさ、うん、早かったらさ、うん、おばあちゃんって呼ばれちゃうかもしれへん、うん、まだ大丈夫、いや50歳やったらまだ大丈夫か、でももしかしたらママかもしれへん、そうね、わお、わおどうするおばあちゃんとか言われてたら、わお、わお、でもいいね、綺麗なおばあちゃんになりたい、あそうね、可愛いおばあちゃんになりたい、私こっちに戻っていったらどうしようでもまあ、あり、自虐こう来てこういく感じ、大丈夫かな、ありあり、あり、そういう道もある、そう、なくはない、まあまあいいか、話セットしてある、はい、それでは続いていきたいと思うんですけど、行きましょうか、ここで、あ突然ですが新コーナーです、はい、今週のニュース四字熟語、はい、
知ってる？知らん。じゃあ正直に言ってわかる、ちょっとわかる、はい、ちょっとわかる、ちょっとわかる。私たち、あ、やーちゃんがあまりにも漢字が読めないということですね。こんなコーナーができてしまいました。今週のニュースにまつわる四字熟語を勉強しましょうということで、はい、そうですね、皆さんちょっとパチパチしすぎちゃう。早速、今回の四字熟語大丈夫なんか今日大丈夫、滑舌悪いとかじゃないで、それ以前にめっちゃ噛むで。そうよ、ちょっと不安ので、はい、早速今回の四字熟語を紹介したいと思います。はい、こちら、リン、おお、読めるこれ、ああ、うんうん、読める読める、ん、冷やせ、いや違う、ん、じゃちょっとまず、おお、まずじゃあちょっと私は読めるので、読める、読めるよ、読みを考えるところから、はい、行きたいと思います。満やろ、満月の満、あれ、そうや、いやもう何も、もう何も、皆さん答え書いちゃダメですよ、絶対ね、ダメですよ。満みトゥントゥン、まんみ、これ作るっていう字やな、まん、まんみコーヒー、コーチ、じゃあやちゃん、まんみコーチファイナルアンサー、いやちょっと待って、なんか皆さんの反応がおかしい今ここの会社もめっちゃ静かになりましたからね、やちゃんが言ったことによって。どこまで合ってる？え？ここまで合ってる？あのね、ここだけ合ってる。嘘、待って待って、ここもう違う、まん、もう分からへん、みやで、これまん、まあ、みとも読みます、確かに、まんみ、うんうんうん、うん、続けて続けて、あ、そう、こう、そう、こう、あの、ん、そう、教えません。頑張って。あ、コメントにもうマンマミーヤだとか来てる。マンマミーヤでもない。マンマミーヤでいいんじゃない？もう。マンマンマミーヤにする？マンミー。そう。こう。そう。こう。マンミーこう。ビ。いいですね。じゃあ、なんかこれなんかこう保険の授業で見た。おお、じゃあやちゃん。やーちゃんの読みの答えお願いします。どうぞ。万味交尾。万味交尾。じゃあね、正解の発表したいと思います。いきます。満身創痍でしたー。そうとも読みそう。しっくりきてない。うん、きてない。でも続いて意味を考えたいと思います。意味。はい。でも見てコメント。これはひどい。これはひどい。これはひどい。おい。やばいね。意味深。やばいね、ごめんね。いや、じゃあ意味で挽回してもらいたいと思います、これね。満身？なんて？満身創痍。満身創痍？うん。い？うん。ま、なんか満、満パンみたいな。満パンな体、うん、満腹みたいな、お腹いっぱいみたいな感じの、うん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 、で、そう、ま、お腹いっぱいの体を作る、うんうんうん、薬、なんて薬じゃない、これなんか保険の授業とかで見たことあんねん。おー、満タンな体、作る、うんうん、鍛えられた体を作る。コメント読んでいいですか？この人小学生からやりました。コメントできました。私もそう思う。なんていうの、強い体を作るみたいな。いつもあれですか、なんかマッチョな人みたいな意味ですか？そう、マッチョな人を作るっていうこと。おー、鍛えろ、あ、強い人を作ろうみたいな。おー、なるほど、ファイナルアンサー、ファイナルアンサー。もうそれが違うもん。わかりました。それではアイナー分かってんの？ちなみに分かってる。ちなみにアイナー分かってんの？分かってる。言って。いや、答えは、それでは答えを、違う、言って。アイナーの答えは何なの？聞かせて。答え、答え発表するから、待って、一回、一回ほんであやなの、いい、大丈夫、大丈夫、大丈夫、満身創痍、うん、を聞かせてください。え、なんか本気でいいよ、本気でいい、うん、普通の、どうしたらいいかわかんない、なんか微妙、満身創痍、え、なんか分かってへんよ。多分、なん
応なんかでもわかんない、でも準備万端みたいな感じ準備万端準備万端なるほどね、満身だからなるほどねとか言ったら全然わかってないんじゃあ答え、うん、答え合ってるよねこれ。体中傷だらけまたは、うん、精神的になど、うん、ひどく痛めつけられている様子え、なんかちょっとネガティブな感じですこれこれネガティブな感じだって満身って書いてあるからね、なんか満タンだから準満タンみたいな感じそれ2人とも赤っ端すいませんでしたなるほどね、なるほどなるほど、へえ、あ、これあ、これマジ、ね、もう読めるよ。でこのゆずづくんにまつわるニュースを、はい、ちゃんと紹介したいと思います。はい、11月10日のニュースです。はい、中川翔子さん満身創痍でツアー完走。はい、歌手でタレントの中川翔子さんが8日福岡のゼップ福岡公演を終え、うん、お骨骨折かな、お骨骨折整体炎などを乗り越えて全国ツアー貪欲革命を完走しました。9日にお骨骨折なの、お骨じゃない、尾骨、あー尾骨、尾骨失礼しました、揉めた尾骨骨折などね乗り越えて全国ツアー貪欲革命を完走されました、うん、9日に更新したブログで、あの終演後に車椅子に座ってバンザイとか、うん、ガッツポーズした写真を載せて、歌がライブがみんなと出会えた全てが宝物、我が20代に一片の悔いなし、最高の時間をありがとうとファンに感謝されましたということで、わーはー読んだね、読めた、でもすごいね、うん、お骨が骨折尾骨お骨が骨折尾骨尾骨尾骨骨折して、毎日注射点滴だってだ、すごい、でもすごいかっこいいな、かっこいい、うん、ここまでしてファンの方を思ってというかね、ねファンの方もそんな 感動しますよね。私たちもこれぐらい頑張らないと、そうですよね、まず骨折しないように頑張らないと、そこね頑張りましょう、ね、はい、ということで続いて同じく11月10日のニュースです。はい、ナルト連載15年に幕、おお、はい、週刊少年ジャンプで連載15周年を迎えた人気漫画、うん、ナルトが10日発売の同誌50号で完結しました。はい、最終回は第699話と第700話の、うん、お2話連載で、はい、700話はオールカラー24ページで、オールカラー、すごいオールカラー、うん、そして来年春にですね、新編のナルトカッコ仮の短期集中連載決定も発表されたということで、うん、原作は完結しちゃったんですけど、2年ぶりの新作となる劇場版アニメ最新作、うんうん、ザ・ラスト・ナルト・ザ・ムービーの公開が12月16日に控えてます、うん、キャラクターのデザインとストーリーの総監修は原作者の岸本氏が手掛け、すでに公開された特報映像では成長し大人の姿になったナルトの姿が登場しています。それ見たぞ、だってそれなんか見たぞ、そうか、すごくない、でも完結したんやね、え、だってばよ、そうそうそう、合ってる、そう、びっくりした今、あれだからそういう風に言うと思わなかったから、ちょっと今だってばよのやつ、だってばよ、そうアニメとかでも結構ちっちゃい時とか学校帰って見てた、全部カラーってすごくない、すごい、そうそれでなんかイメージとその関東の方のなんか漫画がもう最初の 2,3 ページちょっとカラーみたいな、ね、そうそうそうはね、あのまああるけど、うん、全部カラー私も見たい、あんの見たい、ね、でもなんかいろいろさ漫画ってあるやんか、うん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 、の中でこうこの漫画良かったよみたいなある、お、私はあの今もずっと読んでるんですけど、うん、君に届けが結構前に映画でもそうですね、流行ってる、私漫画をずっと見てて、うん、今ももうずっと継続中、あ、まだずっとずっとね、なんかピュアピュアな感じなんですよ、ピュアピュアな感じ、ピュアな感じが本当にいいんです、うん、サワコちゃん可愛い、あの風早くん爽やか、恋愛系の漫画、そうそうそうちゃんとこうあの少女漫画、少女漫画で結構恋愛系の漫画なんですけど、うんうんうん、本当にピュアで可愛らしいんですよ、優しい、皆さん読んでますか、君の届け読んでるかな、心が本当あったかくなるから、ちょっとぜひ、アオハライドね、いいね、アオハライドね、アオハライドもキュンキュンするね、トマキョンが持ってたっけ、アオハライド、うんうんうん、すごい、分かる、あとは近距離恋愛ね、映画になるね、あなったんだね、なった、見に行った、もう見た、うん、え、もう見た、まだ見てないのに、近距離恋愛って結構前からやってる、そう、うん、まだ見てない、見に行った、いやー、見たい、え、
あのね、キュンキュンするキュンキュンする。もう見た方いるのかな。全部漫画持ってんね。全部持ってん。全部見てんの。どう見たん？見た。私よりさっきに見た。え、漫画持ってんの？今度見して。全部持ってるよ。え、見して今度キュンキュンで。映画見てやろ。うん。ほんまか、見たいわ。近距離恋愛。いや、皆さん絶対読んでください、近距離恋愛。ぜひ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 。ずっと鼻の下伸びてもあんなですよ。もうしょ、もうね、こんなに、こんなにいいのってぐらい、こう、うーってなる。もういいです、ぜひぜひぜひ見てください。見てください。はい、おすすめ。おすすめ。ナルトも読んでください。ぜひぜひ。ナルトの話から。そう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 。ナルトも読んでください。はい、ぜひ見てください。ということで。続いて火曜水曜の見ていきたいと思うんですけど、はい、衣装ネタが多かった模様です。まとめていきたいと思います、はい、11月11日火曜日、うん、林アペー夫妻迷彩服生まれて初めてピンク以外の衣装を披露。あ、なんか2個押しちゃったいいよ、OK、OK、OK、ピンクの装いでおなじみのタレントで落語家、はい、林アペー&パーコさんの夫妻が11日公式ブログを更新、番組の企画で違和感のあるファッションにチャレンジしました、はい、とピンク以外の黄色、ヒョウ柄、迷彩服の3着の衣装を添えて紹介しています、はい、これね、私見たよ。お見てたよ。違和感どうだった？違和感はね、でもね、2人揃ってたらね、ない。確かに、まあ、あるけど、うん、それはピンクじゃないからあるけど、うんうん、なんかね、やっぱりペアやからね2人いれば心強い。そう、でもすごいよ、なんかピンクじゃなかったら確かにこうだったんやって。黄色ね、うん、さあ、皆さんにもじゃあ見えますか。おお、めっちゃ全部黄色。でもこれはこれで黄色もありかなって思った、うんうん、そういう黄色いい感じだ、キラキラしてるの。そうそう、しかも迷彩、うんうんうん、迷彩とかはね、うん、すごいなんかいつも着てはる服みたいにこうなってるんじゃなくて、うん、なんていうの、ちょっとカジュアルっていうか、ちょっとね、おしゃれな感じになってる。いいですね。そうそう。じゃあまた続いても衣装のネタをいきたいと思います、はい、うん、堀北真希さん特注ナース服を初披露。真っ白な戦闘服と気合を入れています。はい、じゃじゃじゃん、じゃん。女優の堀北真希さんが来年1月にスタートの主演ドラマ、うん、真っ白で着用するナース服姿を初披露しました、はい、うん、堀北真希さんは衣装はこのドラマのオリジナルデザインなので、うん、ウエストのフリルが特徴的で可愛いです。ほんまや、可愛い。じゃんじゃん。看護師さんの真っ白な戦闘服だと思って、うん、これを着るときは気合を入れていますとお気に入りの様子です。でも、このナース服めっちゃ可愛いで、うん、可愛い。フリル可愛い。いや、でもいいね、ナースね、うん、素敵。いやー、ナースって素敵な、うん、素敵、可愛い、着てみたい、ナース服。いいな、いいな、いいな、ナースいいな、いいねめっちゃ羨ましがってるじゃんナースいいの、わかるけど私も着たい、うん、今度頼んでみな、誰かに。いや、じゃあコスプレ好きだよね。コスプレが好き、趣味がコスプレなんですけど、ね、やったことないの？あるよ。おう、え、見たことない。さ、みんなこう、うん、サンミュのハロウィンの定期ライブの時は、うんうん、サンミュメンバー全員で私がプロデュースしたコスプレをみんなに着てもらって、うんうん、はい、したじゃないですか。あった。あれはチャイナハロウィン、ハロウィンだけどチャイナ服を着ました。そう、ハロウィン完全無視して、うん、チャイナ服にしたんですけど、がっつりチャイナ服着ましたね。まあ、どうでしたか？え、でもね、楽しかった。うん、よかった。楽しかった。なんか皆さんこれ来てくれました、見に来たよみたいな方いますか？いるかな、いるかな。お、でもチャイナ服よかったよとかいろいろ書いてくれてる人は見てくれてたの、うん、最高。おお、やーちゃんだけがち。そう、私がやーちゃんの左手か右手に包帯巻いてあったんですよね。左手です。いや、嘘、右手ですあれはコスプレの一部。そう、あの、私もうずっとみんなに、うんうんうん、あのキャラクターは何なんだってずっと言われてたんだけど今ここで言いますね、うん、あれはオリジナルです。え、そうなの？そうなの。自分で作ったキャラクター、金髪のね。そうなの？セーラー服少女。そうなの？包帯もじゃあセルフプロデュース。セルフプロデュース。すごいな。そうそうそう、ガチじゃん。すごい。コスプレ大好きなの、ね、次ね、セーラー服やりたいの。じゃあセーラームーンやりたいの。あ、セーラームーン。そう、セーラームーン着てみたいの、憧れ。私ジュピターいいね、ジュピター、ね、お、いいね、いいね。あ、そして続いてまたまた衣装ネタです。じゃじゃじゃん。11月12日水曜日、佐々木さん、柏木さん、入山さんらキャバ嬢神セブンコスプレでノリノリ、うん、テレビ朝日系ドラマ黒服物語にキャバクラ嬢役で出演中の佐々木希さん、柏木由紀さん、黒川智香さん、そして入山杏奈さんら、うん、主要キャスト7人のコスプレ姿が公開されました、うん、普段はセクシーでゴージャスなドレスに身を包んでいるキャバ嬢たちも
この日は佐々木さんはサンタクロース、柏木さんはナース、倉川さんはミニスカポリス、そして入山さんはキャビンアテンダント、そして諏訪美和子さんは女子高生、そして杉本さんはチャイナドレス、そしてカナダさんはニコに扮し、それぞれ個性をアピールされました。ニコ、ニコって何？ニコさん。あ、ニコね、うん、ニコって聞こえる。ニコ、ニコさん。そう、でもすごいいっぱい。え、かわいい。え、かわいい。いや、ミニスカポリスいいね。あ、チャイナドレスいる。いや、でも待って、んこのさ、ナースいい。なんかちょっとセクシーだね。セクシーだね。セクシーナースって感じ。いやでもミコさんもね、私したい。うん、ミコさんいいね。ミコさん、ミコメイドはしたことあるよ。ミコメイド？そう、ミコさんのメイド服があるの。え、うん、そう、そういうのやったことあるけど。そう、皆さんどうですか？どうですか、どうですか。いや、あやなには、うん、なんか皆さん的には、うん、あやなはどんなコスプレしてほしいですか？職業コスプレ。うん。何が似合うと思いますか？なんだ、なんだと思う？職業やろ。個人的にはナースをやりたい。普通に、普通の白い。なえなのナースは不安だから嫌だ。なんで、なんで。え、あの、あれは、あの英語と社会とかの先生。すごい、なんて言って、なんかね、コメントすごいしづらいところに、すごいコメントしづらいんだ、それ。なんか英語と社会の先生。英語と社会、英語と社会の先生。英語と社会っぽい顔してる。ヤナちゃん、ヤナちゃんなんだろう。ナノ先生っぽい。いや、先生。先生、保健室の先生。嘘。保健室っぽい。大丈夫。うん、私多分容赦なくこう消毒液とか出してた。うん。赤い眼鏡とかかけてほしい。わお。赤眼鏡とかかけて。わお。私保健室にいたらめっちゃうるさいタイプやけど大丈夫。見せかけてグガッとかやっちゃうタイプ、意外と。ね、いいギャップ。痛いの痛いの飛んでけ。そうそうそう。優しいなくなってゴーっていくタイプ。なるほどね。あ、やりたいね。そうそうそう、いいね、面白い。そうそう。で、あれ、うん、あのさ、うんうん、その職業コスプレ、うんうん、が、あの、私たちの今週末にある、うん、あの個別握手会があるんですけど、はいはいはい、その握手会でなんと、うん、職業コスプレサービスしたいと思っている。イエーイ、イエーイ、イエーイ、はい、そうなんですよね。一部は私服で、二部が職業コスプレということで、そう、そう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 、そのコスプレのまま握手会をするっていうね、うん、そう、いや、もう楽しみです。いや、楽しみですよ、本当に。今回は私プロデュースがないんですよ。そう、私今回私が決められてきた側なんで。私も決められた側。ちょっとドキドキ。楽しみにしててください。はい、いろいろな意味で楽しみにしてもらえたら本当にいいなと思います。そして、はい、いきましょうか。ラストのニュースいきたいと思います。はい、じゃじゃじゃん、じゃじゃじゃん。あ、関西弁少女エヴァちゃん、こぐまの着ぐるみで、うん、登場。はい、ということで可愛かったよ。ランドセルの CM で話題の関西弁少女エヴァちゃんが12日都内で行われたイオンスマホ親子セットの発表会に出席しました。はい、この日こぐまの着ぐるみ姿で登場したエヴァちゃんは報道陣を前に少し固い面持ちになりつつも、フォトセッションにはフォトセッションフォトセッションではリクエストに応えて手を振り、可愛らしい表情を見せました。はい。いや、これ可愛かった。これね、私見たの。うん。めっちゃ可愛い。可愛い。関西弁。もう抱きしめたい。そう。ちょっと抱きしめたい。動画がね。はい。あるみたいなので。はい。皆さん見てください。はい、どうぞ。じゃん。チャララ。いけるかな。音がないです。はい、あの音はじゃあ彩菜がつけてくれます。はい、どうぞ。なんでやねん。あ、魚釣れたよ。そういうのじゃなかったけど。熱い、汗かいたな。熱いわ。あ、無事に帰ってくれるかしら。親子セット3980円。3980円。マグロ釣れたよ。マグロ釣ってきた。で、これがね、エヴァちゃん、あの小熊の着ぐるみで、うん、ちょっと恥ずかしくて喋れなあんまり喋ってない。そうそう、そこもまた可愛い。そうなの。しかもね、最後にね、手振ってくださいっていうのでね、うん、手振ってる時はね、もうね、恥ずかしくてちょっとに、うん、はにかんでこうやってってなってたね。可愛い、本当に可愛い。こうも私の関西弁とエヴァちゃんの関西弁は違うかっていうぐらい可愛かった。もう可愛い、本当に可愛い。だってもう三遊の楽屋で飛び交ってる楽屋とは全然違う。本当にこの飛び交ってる関西弁とね、うん、違う、エヴァちゃんが使ってる関西弁とね全然違った。可愛さが違う。
まったりしてた、すごい、うん、癒されるって感じ、ね、いいですね。いや本当に可愛いということでですね、はい、ちょっとカミカミで申し訳なかったんですけれども、はい、ニュースは以上になります。はい、はい、以上芸能デスクのエンタメ1週間でした。紹介していきたいと思います。はい、週間ランキングか、はい、そうですよ。おー長いね、このお米長いね。えこれもかぶせていいの、これ。あ、かぶせた。おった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 。じゃあ、はい、早速10位からいきたいと思います。はい、第10位、はい、コード V さんのネバーエンディングストーリー。はい、第9位は乃木坂46さんで何度目の青空か。そして第8位、凛としてしぐれさんのエニグマティックフィーリング。はい、そして第7位、アップアップガールズカッコカリさんでビューティフルドリーマー、全力バン、あ、全力パンプアップウルトラミックス、いただきを目指せ。そして第6位、ゆうすけさんで君一つ。はい、そして今から第5位ですね。はい、さあ、いきま、第5位、気持ちの頑張って。はい、第5位はポルノグラフィティさんでワンウーマンショー、甘い幻。そして続いて第4位、ドリームさんでダーリン。そして第3位いきたいと思います。お、第3位は私立恵比寿中学さんで排他的。そして第2位、東方神起さんでタイムウォークスワンダーズ。はい、そしてお第1位はジジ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 、この今言ったオリコンの週間 CD シングルランキングをお届けしたんですけど、うんうん、あの2位の東方神起さん、うん、はい、先週もね入ってたんですけど、うんうんうん、東方神起さんはシングル の、うんうん、あの総売上枚数が 408.8 万枚、すごい。で、あの海外歌手部門でね、うんうんうん、あのアグネスチャンさんの401万枚の売り上げを超えて歴代1位という、すごっ。408万枚ね。すごいすごいすごい、すごくない？すごいよ、408万、100万枚が4個すごい、すごい分かりづらい例え。100万枚が4個。そうだね、確かに100万枚が4個すごい。1枚が408万個だね。えそりゃそうか。そうだね、すごい。これが408万個。え、もうね、ごめんなさい、わかんない。もう見えない。もうね、もはや見えない。すごいね、すごいよ。これを見てハルルンがすごいテンションが先週上がってたっていう。そうそう、なんか声が裏返ってたけどね。さすがハルルンですね。なんかあのスキャンですよね、そのあの K-POP 曲がね、好きらしいんですけど、うんうん、ね、はあー、ハルルンって言っちゃった。あやな的にはなんかこのトップ10で、うん、なんかいいのとかありますか、ね、気になってる。アイナは乃木坂46さんの何度目の青空か、あ、これでね、めっちゃ気になってて、そう、はい、第9位、9位ね、そうなんですけど、はい、乃木坂さんの曲は結構好きで、はい、なんかあの気づいたら片思いとか、うんうんうん、結構いろいろ聴いてたりだとかするんですけど、うん、あと7位のアップアップガールズさん、こちらね、うん、アップアップガールズ過去カリさんは、はい、ライブとかでたまになんかご一緒させていただくので、うんうん、そう、なんかすごいサミュー頑張ろうってね、なんかすごい刺激されるよね。そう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 かなって感じ。すごいタイトルもね、いっぱい。ビューティフルドリーマー、いいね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 。で、うん、あとはね、うん、あ、そうだそうだそうだ、この、はい、NMB48 さんのらしくない、はい、うん、ハルルンがね、この PV、あの MV がね、うん、いいって、え、すごい、まだ見てない、おすすめだって言ってたので、今日終わったらすぐ見よう。皆さんもまだ見てない方はぜひね、うん、チェックしてください。見てください、ぜひぜひ。はい、はい、さて、それではここで、うん、速報です。お、生放送ならではなんですけども、うんうん、本日集計されたシングルデイリーランキングを発表したいと思います、うん、はい、はい、次はね
デイリーランキング、もう今日今そう集計されて出てきたんですけど、もうこれなんか生放送って感じだね。そうですよ、生放送。それではじゃあ今からいきますか。はい、それでは行きたいと思います。はい、それ見せなくていいよ。あ、見せなくていいな。それ私たちが見るって方。失礼しました。見えないから、うん、じゃあ、はい、いただきたいと思います。はい、第10位。もう一回流そうか。もう一回お願いします。何回か何、ちょっともうちょっと流して。これでこの音、テクマクマヤコンよし、準備整った。はい、いきます。第10位、BT ホービーさんの、はい、ウォウジャパニーズバージョン。はい、そして第9位は宮野真守さんでブレイクイット。読めた。そして第8位、はい、ブリーズ工房さんで、うん、ロマンスを語って永久の歌。はい、トワの歌。トワの歌ね。トワの歌です。はい、どうしてやる。はい、そして第7位は、はい、美和さんで希望の輪。もう合ってる？合ってる合ってる。月食ウィンタームーン。合ってる。うわ読めた。はい、第6位、うん、超特急さんで、はい、スタージャーじゃあスタージャーギアって、スターギアじゃあって、エビデイエビナイバーンバーンキャーってんなやめてやめてバーン。あの本当に申し訳ないです、すいません。そう、これ速報だからね。そう、ちょっと難しい。だからちょっと多めに見てください。早く覚えたいと思います。はい、そして、はい、第5位だね、うん、はい、第5位は安室奈美恵さんでブリーズ・ザ・デイ。みたいな、分かんない。ブリーザーデイ、ブリーザーデイ、ブライダーデイ、ブライダーデイ。はい、ブライダーデイ。大変失礼しました。申し訳ない。そして第4位、フラワーさんで秋風の朝。はいはい。そしてプランタン、あ、第3位、プランタンさんで、高坂ほのかさん、飛ばして、プランタンさんです。はい。で、フレンズ。はい。はい。それでは第2位、愛子さんで、あたしの向こう。はい。そして第1位は、キンキキッズさんで鍵のない箱。おー、はい、これ皆さん頭に入ってますか？非常にすいませんでした。申し訳ありません。お勉強頑張りたいと思います。はい、一緒に頑張ろう、ね。はい、頑張ります。はい、この、うん、この CD シングルランキング、うん、あのデイリーね、うんうん、どうですか？いや、なんかあの、うん、私がなんだ、アフロフラワーさんの秋風のアンサー。あ、大丈夫、ごめん大丈夫、言う大丈夫。焼きたてのアンサーはあのミュージックビデオすごい見てるんですよ、私。フラワーさん結構好きで、はい、レイちゃんとかも結構好きなんだけど、本当にすごいみんな可愛くて、ダンスもすごいかっこよくて、ミュージックビデオもすごい良くて、本当におすすめです。はい、どうぞ。私どうぞ。あのさっき飛ばしてとか言ってプランタンさん、うん、言ったじゃないですか。これミューズだったんですね。ミューズですね。好きなの？あのね、聞くのよくね。あのね、よく聞くの。だからね、フレンズって聞いた時になんだっけと思っていろいろ考えて、うん、でこう名前とか書いてあるのを見て、うんうん、知ってると思って、うんうん、今見たらミューズなのね。ミューズさんなのね。そうなのね。好き、好き、好き。私も一個言っていいですか？好き、うん、ブリーズ工房さん好き。はい、とてもね、うん、3月まで好きが詰まってますね。本当にもうちょっとね、一回活動休止 されるということなんですけれども、本当にこれを、私もこれもミュージックビデオ見てるんですけども、はい、ぜひ皆さんもチェックしてみてください。はい、はい、それでは以上、オリコン CD シングルランキングでした。はい、なんなん、わちゃつーコーヒー。はい、2回目のわちゃつー、そろそろお別れの時間となってしまったんですが、はい、がです、はい、先お知らせしようかな。先は
先お知らせしよう。やーちゃんの左手にすごい怖いものが。先お知らせしよう。あのやっぱりこれ出してからやとちょっとトラウマでさ、やっぱりこう耳に入ってこうへんってなるから。自分で行く。はい、そうですね。じゃあ私から行きたいと思います。はい、これ持っていいかな？うん。あ、じゃあこっちあるね。ある。あったあった。オッケーオッケー。はい。それでは行きたいと思います。サミからのお知らせです。はい。はい。11月19日、来週、いよいよ来週なんですけど、はい、来週、うん、私たちのニューシングル初雪のシンフォニーが、はい、ついにリリースされまーす。来週ですよ。待って。はい。来週。来週。来週。おたつ毎週。そう、木曜日。そう、なるほど。ってことはここでまたこうね、うん、まあ、よかったらね、そうですね。もしかしたら、うん、ランキング入っていれば、うん、発表できますけども。そうですね。いや、入ったので皆さんぜひ、ね、来週ね、本当にいっぱいリリースイベントやるので、絶対遊びに来てほしいです、うん、本当にたくさんあるんですよ。うん、じゃあ詳しい予定を言いたいと思いますが、はい、言ってください。はい、ですね、15日あさって名古屋のエアポートウォーク名古屋にてリリースイベントを行います。そしてその次の日、はい、東京にある空の門ポニーキャニオン1階にてですね、うん、はい、13時半からライブ&個別握手会を行います。それがね、私服、そうそうそう、一部が私服で、そうそうそう、二部が職業コスプレということで、うん、皆さんお楽しみに。はい、はい、そして18時半からですね、うん、トークバラエティのもっとサンミュージャンっていう、はい、ニコ生の公開の妄想を、そうです、その場所からお届けするんですけれども、はい、会場に来ていただくもよ し, よし、来られない方はぜひニコ生をチェックしてもらえたらいいなと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、そして隔週火曜日になるんですけど、うん、秋葉原にある秋葉カルチャーズ劇場にて私たちの定期ライブが行われています。ライブでサン&ユーって言うんですけど、はい、テーマを毎回決めていて、はい、ね、毎回いろんなテーマにチャレンジして、そう、番組の楽しいライブをやってるんですけど、次回は11月25日なんですけど、その時のテーマが、うん、メンバープロデュースということで、はい、私たちがプロデュースしてる公演なんですけども、はいはい、いやこれはね、めっちゃ楽しみ。もう絶対来てください。絶対来てほしい。絶対楽しいよ。そう、みんなでいろいろ話し合うとかしてやることがちょっとずつ決まってきてて、そうそう、これしようこれしようって決めてる、来てるので、はい、あ、これだ、はい、ほう、そうそう、本当にぜひ皆さん来てほしいです。はい、そう、絶対遊びに来てください。はい、火曜日です。秋葉原です。はい、はい、そしてそして、うん、ここからは、はい、本当に大事なお知らせなので、皆さん耳をダンボにして聞いてください。ダンボダンボいや、ダンボにしたの。オッケー、ダンボしてて。ダンボダンボ、行きます。1月17日、2015年の1月17日、サンミューライブ2015、サン&ユーにセカンドアニバーサリー純白宣言っていうワンマンライブを、はい、東京にある青山の草月ホールにて行います。草月ホール、いや、サンミュー、ほんと久しぶりのワンマンライブで、はい、うん、4月以来、9ヶ月ぶりとか、ほんとにね、久しぶりなんですけれども、本当に会場も広くて皆さんに楽しんでもらうと気合十分ですので、はい、もう本当にぜひ遊びに来てほしいです、はい、チケットピアにて、うん、チケット発売中なので、はい、皆さんぜひぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。お願いします。そしてですね、はい、最後に、はい、じゃじゃじゃ、待ってもういいってやめてよ、やめてよ、やばいってそれ、本当にやばいって、やめてよ。1個言っていい？じゃあこれね、知ってる？これこんな顔してるけど、デビュー前日だからね。これやめて、待って、1個言っていい？ない、ない、一瞬、はい、アリアちゃんのデビュー前の、デビュー前のアーシャじゃん、アーシャじゃん、アーシャじゃん、なんでアーシャじゃないの？おかしくない？いや、変わんなかった。おかしいよ、おかしい、髪の毛の長さしか変わんなかった。おかしい、ってことはデビュー前日、デビュー前の写真ですから、やっぱり、いやこれは別に私アーティスト写真を持ってきてるんじゃないんです、うん、デビュー前の写真を持ってきてる。おかしくない？扱いおかしいよね、絶対。待って、おかしい。なんで？2人とも綺麗に写っとってもらってるじゃん。え、めっちゃ綺麗よ。違うじゃん、めっちゃ綺麗に。違うじゃん、一口でいけそうな感じの。違うじゃん、なんなんこれ、なんなの、そういう番組なの、これは。なんなのこれ。で、これは、うん、次回、来週ここに貼られてますから。いや、ほんとにやだ、ほんとにやだ。これ来た子たち、言ったらあかんで、これ来た子たち、みんなの増えていく。わかりました。え、ほんとにやだ。はい、皆さんこう覚えてね、うん、だってもうコメントとかひどいじゃん、もう、うん、ほら、綺麗に食べるって、ほら、うん、そうそう、デビュー前多分大阪とかの、そうそう、皆さんいいですよ。いや、ほんとにやだ。ワイルドだろ。ワイルドだろよ。ワイルドだね。ワイルドだよ、ほんとに。デビュー前日とは思えないね、緊張感のなさがね。もう緊張感なさすぎだから、ほんとにすごいな。
はい、そうですね、本当に。そしてもう一つここで大事なお知らせがあります、うん、ちゃんと聞いてくださいね皆さん、はい、これはちゃんと大事なお知らせですね、はい、うん、はい、次回の来週 の、うん、あのこのわちゃつなんですけども、はい、来週は時間が少し変わります。来週だけね、はい、うん、いつもは19時から放送してるんですけども、はいはい、次回来週は夜9時半からの予定です。あのこれには理由がありましてですね、来週は私たちのニューシングル初雪のシンフォニーがリリースということで、はい、リリースイベントがたくさんあるので、そう、渋谷に行けるんですよね。そうなんです、そのリリースイベント終了後急いで来て急いで放送するからね、見てね。そうこれくらいね、もう耳に入ったの、これ覚えられる、覚えた覚えた覚えた、はい、20時半、うん、なので20時半じゃないよ、21時半からです。来週はね、皆さんそれはそれでも来週もしっかり見て、しっかり耳暖房にして聞いてください。はい、皆さん今日ありがとうございました。ありがとうございました。それでは来週21時半にお会いしましょう。せーの、バイバーイ。もう一回、またねがいい。わかった、そここだわり。台本にバイバイって書いてある。私はまたねに変えた。わかった、またね。わかった、せーの、またね。